皆さんこんにちは、ケンです。今日はですね、この私の最初に買ったスポーツバイク、トレックドマーネなんですけど、このバイクを買ってから3年と6ヶ月経過してます。今日やることはですね、このドマーネの、唯一メンテナンスしないとこ、それがどこかっていうと、これこのトレック独自の規格の BB90、 こちらを外して新しい BB にしたいと思います。 BB は消耗品ですので、これを自分でやっていきたいと思います。この BB90 は、はい、これトレックストアで買ってきたんですけども、5093円で買えます。なんかこういった FSA って書いてありますね、 FSA の筒みたいなやつと、これが BB90、 これを今ここの中に入ってますので、取り外して、つけたいと思います。過去の動画でこのパークツールのハンマーで打ち抜くタイプの工具を使ってやってるんですけど、今回新しい工具を買ったのでちょっと紹介したいと思います。じゃじゃーん、ネジの締め込みを利用した取り外し方法になります。ちょっとね、これ海外品ですので、ちょっと使い方は全然わかりませんが、一回出してみましょうか。アーレンキー入ってますね。あるかな。めっちゃ汚ね。砂とかがめっちゃ溜まってますね。なんかネットでは手でも抜けるみたいな書いてあるけど、僕のドマーネに関しては全然抜けないですけどね。抜けそうな気配がない。こうね、こうなるわけですね。早速抜いていくわけなんですが、どうもこれ使うっぽいな。これで広げていくっぽい。広げて抜くっぽいな。ぽいね。プライチ出てますね。うー、疲れた。圧入完了です。